皆さんこんにちは、ガジェログです。今日は Xiaomi 12シリーズをご紹介いたします。ローンチイベントの内容を解説し、そしてまとめたいと思います。2021年末にクアルコムからスナップドラゴン8ジェネレーション1が発表されましたが、その際に Xiaomi 12もうちからも出しますよということを言っていました。それがいよいよ出てきたわけですね。今回この翻訳はガジェログ的な意訳になりますことをご了承ください。では早速発表会内容へ進んでいきたいと思います。では本日も行ってみましょう。皆さん、Xiaomi の発表会へようこそ。私は Xiaomi の CEO ライグンです。本日より早くより快適な Xiaomi 12シリーズを発表いたします。12シリーズは2つのサイズ、2つのハイエンドモデルとなります。小型サイズのハイエンドフラッグシップに必要なのは強さだけではありません。そうです。Apple に挑戦する勇気と決意が必要です。ではまず Xiaomi 12をご紹介いたします。まずはカラーからご紹介いたします。パステルカラーがメインとなっていますね。ブラック以外は非常に淡い感じのパステル調となっています。これが Xiaomi 12となっています。では詳細を見ていきましょう。皆さんこんにちは。私が発表いたします。Xiaomi 12のカラーはまずこちらの3色です。ブラック、ブルー、ピンクとなっています。パステル調ですね。そしてワイルドグリーンといった色も出ています。Xiaomi 12は小型のハイエンドフラッグシップを目指しています。iPhone 13よりも細く持ちやすくなっています。同じ人が握った場合、このようなイメージになります。これが実機ですね。非常に細くて持ちやすくなっています。このように本当にスリムですね。次はディスプレイについてお話ししたいと思います。ディスプレイサイズは 6.28 インチとなっています。幅はスリムですけども、画面は 8% ほど大きくなっています。そしてディスプレイは AMOLED でわずかにカーブしています。エッジディスプレイですね。解像度は 419ppi フレキシブル有機 EL ディスプレイです。ディスプレイは15の新しい記録を達成し、ランクは A+です。コーニング社のゴリラガラス、史上最強であるビクタスを採用しています。これが Xiaomi 12の優れたディスプレイの概要となっています。すごいですね。ステレオスピーカーはハーマンカードン監修となっています。そしてSoC は昨年末に発表されました最新チップスナップドラゴン8ジェネレーション1です。4ナノメートルプロセスによる最新のフラッグシップ SoC です。冷却システムはこれらを採用しています。大型グラファイト、大型 VC 冷却、ホワイトグレフェンです。気になるバッテリー容量は 4500mAh となっています。これが今ご紹介したスペックの概要となります。さて次はカメラについてお話しします。メインカメラ5000万画素となっています。そしてソニー IMX766 を採用です。センサーサイズは 1.56 インチ分の1となっています。4軸の光学手ブレ補正がついています。すごいですね。5000万画素のメインカメラのサンプルとなっていますが、本当に鮮やかで綺麗です。1300万画素の超広角カメラもついています。これがそのサンプルとなっています。非常く映っていてとても綺麗ですね。そしてマクロカメラは3から5センチの距離に対応しています。これがそのサンプルです。すごい寄ってますね。そしてさまざまな被写体を追跡することもできます。その名前は
サイバーフォーカスという追跡機能となっています。サイバードックに積んでいるわけですね。自社製品のそのサイバードックの所有者認識システムの技術を採用しています。素早く写真を撮影し、フォーカスすることができます。被写体をダブルクリックしてロックすると追跡可能となっています。そしてフロントカメラは3200万画素でとても超高画質です。高画質に肌を美しく表現することができます。また自然な美しさのポートレートはピクセルレベルで若返りを表現することができます。次はネットワークです。5G ネットワーク対応、15個のアンテナと41種類の周波数帯に対応しています。3つの状況でネットワークの最適化をしています。1つは電波への再接続の高速化、そして弱い時、混雑している時、服装ですね。最強のアンテナ感度の Xiaomi 12となっています。目立った特徴をまとめていますね。私からの発表は以上となります。では、ライグン CEO と交代いたします。皆さんいかがでしたか？非常に持ちやすいサイズで握り心地も最高です。iPhone 13に対して多くの優位性がありました。リフレッシュレート 120Hz、67W 充電、32メガピクセルのフロントカメラ、ハーマンカードン監修のステレオスピーカーなどです。この小型ハイエンドモデルは投資であり、コストは関係ありません。最初の 5G マザーボード、サイブスの VC 冷却、新世代コバルト酸リチウム電池、コストがすべて14から 25% も上昇しています。それでも価格は日本円で約6万7000円を実現しました。1元あたり18円換算です。こちらは他のモデルの価格となっています。8GB メモリのモデルは約7万2000円。そしてメモリが 12GB のモデルは約8万円となっています。安いですね。そしていよいよ話は Xiaomi 12 Pro に移っていきます。画面サイズは 6.73 インチですけども、幅は 74.6 ミリと握りやすくなっています。先ほどご紹介しました12との違いです。画面サイズは当然ですね。プロディスプレイはディスプレイメイトにおいて15項目で新記録を達成し A プラスを獲得。ディスプレイは 2K の AMOLED を採用し E5 レベルとなっています。Xiaomi 史上最高のディスプレイ、解像度は 522ppi となっています。そしていよいよ LTPO 技術に対応しました。従来の AMOLED よりも低消費電力、見やすさが際立っています。次はマイクロプリズム技術です。この技術により光の焦点を絞り、同じ明るさでも消費電力を 9% も削減しています。Xiaomi 史上最高ディスプレイの概要となっています。そしてスマートダイナミックリフレッシュレートのご紹介です。Weibo ウォースクロール、これは 120Hz で今動作しています。そしてビデオを再生、この場合は今 30Hz です。さらに静止画の場合は 10Hz で駆動しています。このように表示内容に応じた可変駆動となっているのが特徴となっています。次はプロオーディオです。4スピーカーとなり、独立した高音、低音、専用スピーカーを搭載しています。クワッドスピーカーですね。監修はおなじみのハーマンカードンとなっています。そしてプロパフォーマンスです。SoC は最新チップのスナップドラゴン8ジェネレーション1を採用しています。超豪華な冷却システムはグラファイト、そして VC 冷却を採用。熱伝導率の高いグラファイトを適切なサイズでそれぞれ使用しています。前モデルの11 Pro から 41% アップとなり、ついにアンツツスコアは100万超えとなります。充電は 120W 急速充電に対応しています。そしてバッテリー容量は 4600mAh、
薄さは 8.16mm、120W 急速充電に対応。今回新しい充電用チップを2つ積んでいます。新しいものですね。そして読み方が合っているか分かりませんが、Xiaomi Surge P1 は 120W シングル充電の解決方法となっています。120W デュアル充電システムよりもはるかに複雑です。回路設計は2倍、スイッチング制御は7倍、起動及び保護回路は9倍、駆動回路は6倍も複雑です。このチップのおかげで 4600mAh ですけども、デュアル充電システムの場合は 4200mAh まで下がります。S1 チップは温度管理が優れているため、高速モードは18分、常温モードでは24分で満充電にすることができます。50W のワイヤレス充電にも対応し、満充電までなんと42分となっています。120W 有線充電、50W ワイヤレス充電、リバース充電の 10W にも対応しています。次はカメラですね。プロカメラです。3つの5000万画素のトリプルカメラを採用しています。一番上にはソニー IMX707 を搭載しています。センサーサイズも大きいですね。これは iPhone 13シリーズよりも大きいセンサーサイズとなっています。先ほどご紹介しました12のセンサーよりもさらに 49% も光の取り込み量がアップしています。このサンプルをご覧ください。非常に鮮やかですね。そして5000万画素の超広角カメラのサンプルとなっています。色の明暗もはっきり撮れてますね。また優れたシャッタースピードの高速撮影にも対応しています。馬と騎手が止まっているように見えます。こちらは削られた氷の粒がわかりますね。そしてサイバーフォーカスは動画を含めあらゆるものをフォーカスしてくれます。さらにナイトモードも優れています。こちらはそのサンプルですね。めちゃくちゃ綺麗ですね。これらがカメラ機能の大きな特徴となっています。まとめています。より速く、より快適な12 Pro の機能をまとめています。16万円ほどの iPhone 13 Pro Max の性能よりも上回っています。では、Xiaomi 12 Pro の価格はいくらになるでしょうか。一番下のモデルで円換算で8万5000円ほどとなります。めちゃくちゃ安いですね。そして真ん中、そして一番上のモデルは9万円、9.7 万円となっています。めちゃくちゃ安いですね。そして One More Thing となります。ちょっと Apple っぽくやってみました。Xiaomi 12X の発表となります。こちらは小型ミッドレンジモデルとなっています。ディスプレイは12と同じ AMOLED の 6.28 インチを採用しています。カメラも12と同じソニー IMX766 を搭載。バッテリーに関しても同じです。機能を落としてるという感じですね。SoC はスナップドラゴン870を搭載しています。これもそこそこですね。12との主な違いは SoC、そしてワイヤレス充電が非対応、サイバーフォーカス非対応などとなっています。これがその一覧表となっていますね。そして価格ですけども、一番下のモデルで円換算で5万8000円となっています。真ん中、そして一番上のモデルは 6.3 万円、6.9 万円となりますね。でもメモリが多いので安いですよね。そして12 Pro、12、12X の価格をこの表でまとめてあります。8万5000、6万7000、5万8000と下がっていきます。そしてどのモデルもですね、12シリーズは出荷時からすべて MIUI13 となっています。はい、というわけで今回 Xiaomi 12シリーズをすべてご紹介いたしました。個人的な印象としましては、まず LTPO2.0 が採用されたというのがびっくりしましたね。OnePlus の方もね、今回新しいモデルが出てそちら積んでいるようですけども、まずいち早く出したという感じですね。そして
デュアルスピーカー、ステレオスピーカーになっていたところ、今回はクワッドスピーカーになった4つですね。高音、低音、静音のスピーカーがついているというのもすごくいいなと思いました。そしてなんといってもソニー IMX707 のセンサー、カメラセンサーが積んでいるというのですね。このイメージセンサーは強力ですよね。一眼レフまでには達しないとしてもかなり近い性能を持っていますので、これがスマホに乗ってきたのはいよいよ新時代を幕を開けるなという感じはします。でもまだ中国でしか発売されていませんので、これからグローバル版が発表され、そして発売されるっていうのは、今年の春ぐらいなのかなという気もします。そう遠くはないと思いますけども、発売の方が本当に楽しみになりますね。このモデルもそうなんですけども、近々シャオミの方からグローバル版がどんどんスマホとかスマートウォッチだったりスマートバンドですね、出てくるかと思いますので、この春そして夏に向けて楽しみがどんどん増えてくると思います。また発表会ありましたら、このように翻訳して、私ながらのねガジログ的な意訳が結構含まれていますけども、よろしければご覧いただければと思います。こういった翻訳をすることによってより深くその製品のことを知ることができるかと思いますので、個人的になんですけどもすごく勉強になっています。ぜひこれからもご視聴いただければ嬉しく思います。この動画が良かったよという方は高評価とそしてチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。